こんにちは、科学のお姉さんこと五十嵐美希です。今回はステムおもちゃを紹介したいと思います。はい、さあ今日はこちらです。じゃん。さあゴールディーブロックスピニングマシーンです。こんな感じです。まあ、エンジニアの、まあ、子供たちを育てたいという思いで作ったようなおもちゃなんですね。で、私もその思いにすごく共感をしまして、で日本の、まあ、子供たちにも伝えられないかなということ で今日は紹介できるのが本当に嬉しいです。じゃあもうね、これ私大好きなので、もうちょっとあの使い込んでるんですけれどもあの開けていきたいと思います。さあまずね、こんな感じで何かと言いますと、じゃーん。さあこれなんといっても特徴的なのが、このストーリーの本があることですね。そしてここに、まあ、実際に組み立てるブロックがたくさん入っています。まあ、普通ブロックって組み立てるときに、まあ、説明書があって、その通りに 1,2,3,4 みたいな感じで組み立てていきますよね。でもこの場合はこのエンジニアの女の子と、あとこのワンちゃんがいるんですけれども、この2人のその物語の中でこのブロックを組み立てていくっていうことが あるんですね。それがすごいあのこのおもちゃの特徴的なところになります。じゃあ遊んでみよう。はい、まずはこの本、まあ、ちょっとこれ今のところ英語版しかないので、まあでもこの絵だけでもわかるので、それで見ながら遊んでいきましょう。まず、まあ、ここにいるのがゴールディブロックスという、まあ、エンジニアリングがとても得意な女の子がいます。このナチョという犬がいるんですね。はい、ナチョナチョナチョいた、ナチョこの子だねナチョ、はい、この子ですね。ナチョワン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 、僕ナチョ、僕バレリーナのように回りたいよ、ワン。まあ、ここにブロックたくさんあって、その下に台があります。この穴が開いてるところにどんどんこのブロックを刺して、で、まあ、このような絵でしっかりと説明が書いてあるので、このナチョが回転できるような機械を実際に作ってみよう。じゃあどうしたら回転できるかな。この通り作ってみましょうか。はい、まずは、はい、このようにこれかな。目で見てもすごい分かりやすいですよね。まずはこの棒を刺してみましょう。はい、こんな感じね、刺しました。で次は、あら、こんな丸い黄色いブロックがありますね。これを、はい、刺してみましょう。そう、こうするとね、ぴったりはまるんです。こんな感じで。そしてこのリボンを巻いてますね。リボン、これかな、リボン、やっぱすごい素敵なデザインですね。これをこんな感じで巻いていくんだけど、なんかこんなものがついてますね。これもこのような取っ手があります。じゃあこれでこういう感じでぐるぐると巻いていけばいいのかな。そう、ね、このような感じでちょっと巻いていきたいなと思います。すごいワクワクしますよね、こんな感じで。はい、で見てこの顔、うん、っていうこのね、組み立てている時にね、すごい楽しそうで、私もそんな感じで。じゃあ回転するのかやってみましょうか。ナッチョ乗って、ドーンナッチョ乗ったそしたらこれでこのリボンを引っ張って、さあ回転するのかな、いけ、わー楽しいそう、回転した。ナッチョが、これだけでさ、ナチョがたくさんバレリーナのように回転しましたよね。自分の組み立てたものでこういう風に実際に物が動くっていうのはやっぱり面白いですよね。カティンカ
カだよカティンカだよ、まあまあまあ、どうしたんだいカティンカ。私も回転してみたいな、こんなのつけてみたし。よし、じゃあこれあげよう。ドーン、着席でもこれだけじゃ回転できないよ。どうやったら一緒に回れるかな。リボンを使ってみようか。わーい、こんな感じでリボンを使って両方とも回すような形を考えてみましょう。じゃあもう一つ必要ですよね。こんな感じで並べて、これカッティング私も一緒に回りたいよっていう感じで、はい、こんな感じですかね。一応回して、どうしたら一緒に回るかな。こういう風にしたらいいのかな。さあ、おお、こんな感じで、こうすると2人とも一緒に回る回るような機械ができました。いや、こうしたらね、2つ一緒に回るんですね。あ、どうこれ、怠け者みたいな。でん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 、僕も回してくれ降りられんのかな、このまま着席ドン。はい、にゃん私はベンジャミン・フランクリンです私も回してくださいベアダトイン・ロム・ブラジル・レディオ。なんで、なんでスーツ着てるんだろうなんでスーツ着てるんだろう。まあでもブラジルからなんか荷物を持ってきたよ。荷物持ってるんだもんよし、じゃあみんなで回ろう。さあ、そしたらなんとなんと、どんどんいろんな、ね、キャラクターも出てきて、この子たちも一緒に回転するにはどんな風に組み立てたらいいでしょうか。それにはそう、こうしたらいいんじゃないかなっていう風にね、このゴールディブロックスは考えたわけです。だからこのように一緒に作ってみたいと思います。よし、さあ、ここから組み立てだよまずはこの星型のところと、星型に刺しましたね。こんな感じ。そしたら次はこの回転するやつをこの外側に取り付けていきます。はい、そしたらこの星の真ん中のところは、ブロックが、おお、なんかすごい立体的になってきたね。こんな感じでそれぞれキャラクター乗せていこうか。じゃあまずナッチョ、ナッチョ、はい、カティンカ、さっき一緒に回った子だね。はい、こんな感じで、クランクリン、はい、この子ちょっとね、お顔がちょっと
ちょっと怖いかもしれないけど、クランクリンも一緒に回転したいよって言ってきてます、はい、あとはこれフィール、はい、この子ね、みんな、あとはなんかも一緒に乗って、さあじゃあこの子たちを一緒に回すにはどうしたらいいのか、リボンをつなげていきましょう。さあどうしたらいいのかな。さあここにはこんな感じで書いてありますね。さっき回したようにそれぞれリボンをくっつけていけば回るかもしれません。じゃあやってみましょう。こんな感じで、すごい、ちゃんと星型になるね。お、なんかいい感じになりそうだね。おお。みんなこっち見て。こっち見て。あっち見て。はい。あっちょ。みんなこんな、今こんな状態ね。今準備してこんな状態。じゃあこれ引っ張ってみようか。いくよ、回れ、イエーイ、やったー。全員回ったよー、すごーい。ブロックとリボンだけなのにこれ全部回るって本当にすごいことだよね。これこそエンジニアリングですね。さあそれで他にも、まあ、このブロックを使って違う形のマシンを作ることもできます。こんな感じでね、いろいろなところで刺してちょっと立体的にして、ね、このナチョがちょっと回転したりする他のバージョンもあったりとか、このようにね、タワーみたいにすることもできるので、このすごくいろいろな形のブロックがあるので、それを組み合わせて自分だけの機械を作るっていうのも楽しいかなと思います。はい、ということで、すごい楽しかったよね、はい、これなぜ紹介しようかと思ったかと言いますと、私はよく海外のこのステムの海外のステムのおもちゃをよく取り寄せたりして、で自分自身で遊ぶのもそうなんですけれども、まあ、子どもたちに向けたプログラムを作ったりしています。このゴールディブロックスっていうところの、まあ、あの CEO の人がですね、エンジニアリングの専攻なんですけれども、まあ、私と同じエンジニアリング専攻 で小さい時に、まあ、こういうおもちゃがあったらいいなとか、まあ、エンジニアの、まあ、子供たちを育てたいという思いで自分でもう起業して作ったようなおもちゃなんですね。で実際、まあ、私もエンジニアとして働いていたんですけれども、その時ってまあ、人のためになったりとか、あと社会のためになったりとか、そういう、まあ、何かのためにこう物を作るみたいなことは実際にそのエンジニアリングで起こるわけなので、それがこの、まあ、ストーリーの中で何のために作るのかっていうのも分かった上でこれを組み立てられるっていうのは、すごくいいことなんじゃないかなと思って今回ご紹介したいなと思います。また面白そうなおもちゃ見つけたら紹介したいと思います。それではご覧いただきありがとうございました。バイバーイ。